完成だ。世界最高のロボットの完成だ。トムさん、このロケットに本当に故障があるんですか？ええ、確かにあるはずです。あ、バロメーターさん、あのロケットは故障しているんです。いつになったら出発できるんだ？バロメーターさん、今すぐ出発しないと火星の運行の関係で1週間は出発できません。もし故障がなかったら大問題になるんですよ、アトム君。あ、ヒューチャーさん。アトム君、大丈夫です。心配しなくていいよ。君は誰だ？こちらはロケットの故障を教えてくれたヒューチャーさんです。ヒューチャー君、我が社のロケットは完全だ。一体何を原因に？私は近い未来のことを言い当てられるんです。私の電子頭脳でいろいろな資料を分析してみるとちゃんと分かるんです。バカな、くだらないことを言うな。損害賠償はしてもらうぞ。ヒューチャーさんは列車事故だって言い当てたんですよ。ですからこれも本当です。間違いはありません。ありました、故障発見。というわけでヒューチャーは、たとえ人間でも資料さえあればその人間の未来だって読み取れることができるのです。なるほど、そうするとあなたの未来も分かってるはずですな。いや、私の未来なんて知りたくもない。ほんの 2,3 日のちのことさえ分かればいいんだから。あなたはヒューチャーを何に使うおつもりかな？いや、私はただ金儲けをするためさ、博士。金儲け、科学者の言葉とも思え。いやいや、私はね、研究のための金がいるだけなんですよ、博士。ヒューチャーは悪いことには使いませんぞ。もちろんヒューチャーはロボットですから悪いことはしないでしょう。だが作った主人の命令には従わなければならない。この私の命令にな。ああ、あなたは確か。私は火星銀行頭取のバロメーターです。実はアトム君とヒューチャー君をお借りしたいんです。火星銀行がどうしてまた？今度大量の金塊を火星から地球に運ぶのですが、今回のお二人の働きを見て、ぜひロケットの護衛をお願いしたいんです。アトムは喜んでお貸しできますが。いや、ヒューチャーはダメです。ダメとは？ヒューチャーの能力は大勢の人々の役に立ちますからな。さ、ヒューチャー、帰るのだ。はい。おお、あれがヒューチャーを作ったアクタ博士ですか。ヒューチャー、アトムが家に帰る途中ロボットに襲わせるから、お前が助けてやる。分かったな。え、あなたは一体何を考えてるんですか。黙って私の命令に従えばいい。火星行きやめろ。何？やめない。
それならお前殺す。はあ、しまった。あとに覚悟しろ。くさー、何を。アトム君大丈夫、敵は一人だけです。他はリモコンの発光体です。はあ、フューチャーさん、君を助けろと命令されているんです。アトム君来たぞ。しかしどうもよくわからん。フューチャーというのは本当にいいロボットかね。でもロボットは悪いことはしないわ。だからフューチャーさんは僕を助けてくれたんでしょ。しかしどうもそのアクタ博士というのが。フューチャーの予言通り、ヒゲオヤジが来ましたぜ。フューチャーさんに会いたいんだが。ご予約ございませんから、今日はお引き取りください。なぜです。なぜ。ご覧ください、ここでお待ちの方はフューチャーに運勢を見てもらう方々なのです。ふん、大した人気だね。ヒゲオヤジさんをお通ししろ。はい。ようこそ、ヒゲオヤジさん。あなたが何の御用で見えたのかちゃんと知っていますよ。おもてなししますぞ。まあ、私を怪しいと思うのはご勝手だがね。私のすることに邪魔を入れるようなら容赦しませんぞ。当分、あなたは人質になってもらう。どなたですか？あなたはウランちゃんですね。アトム兄さんいますか？出発前に来てすまない。どうして出発を知ってるんですか？私にはすぐわかります。それよりアトム君、君とぜひ相談したいことがあるんです。私は未来を予言する力を持っています。しかし本当に人間に役に立つ力なんでしょうか？あなたは自分の力を疑ってるんですか？いいですか、アトム君。ここに悪いことをしようとする人がいるとする。その人が私の力を利用しようとすればすぐ役に立つでしょう。だが私は断れない。なぜならアトム君、その人と私とは運命で死ぬまで一緒なんです。私はその人の手にかかって死にます。フューチャーさん。アトム君、これは私の未来なんです。私は私の一生が全部分かっているんです。切り抜けていくんですよ。やってはみますが、アトム君、許してくれたまえ。私はアクタ博士を裏切ることができないんだ。さて、これからが大変じゃ。地球に帰るまで何事もなければいいが。何でしょう。砂嵐警報です。大丈夫。ロケットは大丈夫ですか？大丈夫です。おや、アトムさん、この砂嵐にロケットが JQ 地点に着陸したようです。
アトムがやられるところをゆっくり見るがいい。さあ見たまえ。アトム君、逃げられるかね。よし、雲の上に出よう。くそ、ヒューちゃんには僕が次にやることがみんな分かっちゃう。めちゃめちゃに動いてやれ。アトム君、無駄だ。やめ止め、やめ止め。ユーチャー、アトムは任せる。私は火星銀行の基地に行く。アトム、頑張れ。無駄だよ、やめね、ジジイ。あいだ。ジジイ、舐めたな。舐められっかい、そんなバッチリ顔。バカ、ひげ親父をぶち込んでおけ。さあ、殴れ、殴れったら殴れ。行かせないぞ。アトム君、待て、アトム君。待て、待つんだ、アトム君。待て、誰？アトム君、これならアクター博士の目も届かないだろう。なんですって？あのロケットにヒゲおじさんが捕まっているんだ。なんで初めに教えてくれなかったんですか？今助けるのは危険なんだ。それにヒゲおじさんは自分で逃げ出すチャンスをつかむさ。あと2時間のうちに。聞いてくれ、アトム君。僕ね、テレビで監視されているんだ。だから僕は今までわざと悪いことをしているようなふりをしていたんだ。確かにアクター博士は私を作ってくれた恩人だ。しかしこれ以上悪事を見てることはできない。アトム君、君の手助けをさせてくれたまえ。ロケットから出発準備。どうしたのだ。謎のロケットの攻撃です。砂嵐が終わるとロケットが来たな、カナブンめ。
密告したんだ。あのパトロールロケットを助けるんです。アクター博士はあのロケットを追ってフォボ先生の近くへ行くはずです。君はパトロールロケットと一緒にそこへ行ってくれたまえ。これでパトロールロケットを助けなさい。じゃあフューチャーさん、どこ行くんですか？火星銀行の基地へ行ってくる。僕に構わず早く。でも、なんだか心配だな。君とはもう一度だけ会えるよ。じゃあもう一度だけ。ロケットを破壊するぞ。金塊をつまみ出せ。1兆、2兆、3兆、4兆、5兆、ミヒヒヒヒ、私はこれで世界一の金持ちになれるんだぞ。いや、待てよ。逃げたロケットが2台か。金塊回収を急げ。さあ、急ぐんだ。おい、一体いつまで閉じ込めておくんだ。仕事が終わったらすぐに始末してやる。まあそんなに急ぐこともあるまい。わしゃ殺されるのか。笑うな、男泣きだ。よし、一丁やってやるか、チキショウめ。さあ、追いかけるんだ。ロケットを上げろ。追跡ロケットを上げ。フューチャーじゃないか。さてはみんなフューチャーの仕業か。皆さん待ってください。私は今あなた方と戦う気持ちはありません。黙れ、お前の仕業だな。この有様を見ろ。そんな暇があったらアクター博士のロケットを追いかけてください。そうだな、すぐ出発するんだ。失礼。いいか、地球へ帰ったらお前を分解処分にしてやる。そんなことはできません。私はもう地球に帰れませんから。何、帰れないんだぞ。ええ。フューチャーの予言だともうすぐ捕まえられるぞ。ホボス衛星が見えてきたぜ。来た。ジジ、おとなしくしてるか。おい、いるのかい、ヒゲ親父。なんだ？よーく見て。ほら、眠れ眠れ。だんだん眠くなってきた。まぶたがくっつくよ。よし、いいかな。お前の前のドアを開けるんだ。さあさあ、おねんねしてるんだよ。さあ、見てろ。よくもやりやがったな。いつまでヒゲ親父をからかってたんだ。その親父さ。おい、どうしたんだ。いたな、アクターめ。どうだ、参ったか。参るもんかい。脱出用カプセルがこんなところで役立つとはな。さあ、金塊回収を急げ。おお、アクター、逃げても無駄だ。勘弁しろ。私はフューチャーだ。アクター博士、私は初めからこうなることは分かっていた。しかし今まで止めることもできなかった。未来は変えられないと思ったからだ。でももう我慢がならない。私はあなたと戦うぞ。逃げました。トム、うちでいたのか。ファロさんの
ケットが助けてくれますよ。ありがたい。誰にも渡さんぞ。貴様、作ってもらった恩を忘れたのか。金塊を持って逃げて何になるんです。ロボットに金のありがたさが分かるか。アクター博士、無駄なのが分かりませんか。アトム、近づいても危ない。離れるんだ。でもロボットめ、わからないだろうが、アクター博士に悪事をやめさせるにはこれしかないんだ。ユーちゃん、行くぞ。本当に人間の役に立つんでしょうか。本当に役に立つのでしょうか。